兵庫県丹波市春日町。ここに一時は栽培する農家がほとんどいなくなった丹波黒鞘大納言小豆があります。今回は黒鞘を復活させた柳田隆夫さんにお話をお伺いしました。根っこにこれ根粒菌。これがね、はい、これが土壌の他の作物では要吸収せえへんの余った肥料分を自分の力で、この根粒菌の力で吸収するから、割合痩せ地でも小豆できる。これが特徴ですわ、この根粒菌。この小豆、このつる性なんや、はい、つるになってるよ。もう普通の一般ね、あの小豆はもう絶対つる性やね。こんなつるにならへん。ああ、なるほど、うん、でこのぐらいの大きさでつる性いうことは、これ原種、野生に近いわけだね、うんうん、もう野生の小豆たまにあるけど、もう全部つる性ですわ。これやってるのわかる、どれがつるかわからへんってやからね。これずっとつるんだって、ここ前で上がってきそうでしょ。上がってますね、うん、これ野生に近いね、野生の小豆はもう、うん、すぐ、そう、ね、朝取ったやったら、もうその日に昼からだったら、これやむか、でもこれをね、よそへ持って行って家で。よう、かわいとら。あの、面積ある。大体1年。全部で？うん。この小豆作っとる。うん。2ヘクタール。2丁作っとん。2丁？ほんならあんたローテーション考えたら、やっぱり全部で3丁か4丁かなんか高い。4丁か。あの、大体、そう、ね、3年に一遍。変える。変えても、一丁分あったら三段しかできない。そうやろ、うん、結局、少量からか、あの、換算するやったら、やっぱりそういう形で、輪作体系を取らなんだら、連作ばっかり取っては、やっぱり。こっち、それだけの田んぼやな。あんのに、木工職人で終わってまた思ったの。それも、いや、うちはそんなんないで。ああ、うちは一丁で、一丁足らず。全部で、いや、この小豆を作っとる。そう、面積が。全部。それまで16、7か。16、7。だから、レベルがあったら、機械もあるわ。あるでしょ。売りに関しては、やっぱり引きはずっと、やっぱり。まあ、売りは心配ない。ここで調理は、今のとこ今のとこな、うん。やっぱ作る方の方が課題が多いな。そうです。そしたらやっぱり売る方の開拓はようまだまだ
まあ2倍やろと3倍やろと思う、うん、自信は自分は持ってないけど、で、まあ、前に言ったよ、種を出してこの近隣で作ってもらうのはこの、この道より向こうは一応ここのエリアとちゃうやろ。いや、エリアもう せ, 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 せやけど種を渡してないの。もちろん種はもう全部だから元々のところに行ったらこのエリアだけやろ、このエリア、うん、大体だからこれだけでも面白いわな、こんなこんなんないわ、私よそで聞いてるの。だからあのなんかあれしてつぶさや大きしたらよいっていうのもんじゃないわ、うん、どうやったかな、どこの人やったやろ、つぶさやってきた報告をしますんで、だんだん金がちっちゃくなっていただいた時の態度はちょっと見るの無駄だよになりました。ちっちゃいより丸くなってもやろうかな、立たへんようになったら。そう、立たないし、粒はちっちゃくなるって言うてね、うん、そんなん分かってない、隣でもあかんねん。だからこの種はやらせたらええで、田んぼでも持って帰って作ってくださいとか絶対姿形がみんな違ってくるんやから。だけど中身はな、そう言うたら苦労して10年かかってここまで行ってきとんのに、プロセアさやも作って、プロセアへ売るやつなの。そんなの売るからな、うん、せやけどそんなもん、まあさやは黒いから、うん、よう売れるで、プロセアへ。プロセア言ったらな、もう飛ぶように売れるわな。いや、ほんで、お前せやけどよくないよ、一番の目的はちょっとタコ売れる。え、タコ売れないと。そうだから、よう売れるで、農業に若い人がそうして入ってくれるってことそれは嬉しいです。だけどな、奥さんも何入ってくるのよくおるけど、今補助で入ってくるやつがいっぱいおるね。あ、そやね、え、の10枚補助金持ってきたんやね。うん、だけど補助のはな、ほんまにとあかんで。そうですよね、うん、で、ここは、これこのままず、去年もそうだったんですか。そう、マルチ剥がさずに、剥がさずに、剥がさずに、うち剥がしてないんですよ、今めんどくさいっていうところもあるし、それの方が土がカサカサならずに、あくまでもこれは草を覆うためにできたもんやね、マルチのは。もともとはね、もともとは、うんうん、そのために今度は場所を変えてここに穴開けてすることもできるね、うん、できますね。そう、僕もそうだよ。もう場所を変えて、うん、だ大根植えたり、いろいろ植えてるんですよ。積んでくるやろ、はい、それこういうのに天日に営電機やったら押すわけや。ほいともう1時間2時間も線先にもうほとんど弾きますわ、はあ、もうちょっと刺激与えたら。また一般の小豆はね、あんね簡単に開きにくいんや。この小豆の特徴は野生に近いいうことで、こう目じれてこう開くんや、さやが。普通の小豆はあの大豆も一緒やけど、パカッと、うんうん、それが刺激与えても弾きにくい、身になりにくい。これは野生に近いんだけど、目じれてさやが割れるんや。それがちょっと刺激与えたらすぐ身になる。やっぱり野生にやっぱり近い、野生に近い小豆なんやろね。それは結局、うん、もう野生の小豆はもうものすごく細いですわ、うんうん、真っ黒のさや、さやの色は。そしたらあのもう日中になって完熟したら野生の小豆は落としてポンポンってこうねじれ持って弾いて子孫を残すために、うんうんうん、もう結局生命力が強い、うん。だそういう小豆をもう今歴史に残っとるのでは370年、宝永2年って書いてあるけど370、80年、まあ、400年近く前からこの地域で結局
選別して、野生の小豆を粒の大きいやつをより持ってこの地域でやっぱり固定化しとるようになるね、はいはい、歴史があるわけや、はい、長いで、普通 の品種改良した小豆や苗や農産物はほとんど10年ぐらいで固定化しとる、うんうんうん、歴史がないんや。そしてどの地域でも案外作れるというのが、あの普通の品種改良した農作物や思うんや。もう根気はやらなあかんから、植えつまねんか今日はやめとくけど、はい、これ6つ7つ言ったかな。最高最高、うん、だけどまあ人は信用してくれへんわなあ。ほな言うわな。これね、あの2つや3つはもう普通でも詰めるわ。やっぱり四角に4つ、四角に3つできたり、うん、3つ詰めんや。だけど今度は4つ目になったら形はなんぼ四角でもそれを一発で落とさないと下が崩れんねん、うんうん、もう4つ以上になったら詰めるんやけど下が崩れる。だからもう6つ7つ言うたら一発勝負でバッとやらなんだら詰めんね、うんうん、精神統一から必要や、まあ、とにかくちょっと話したけど、そのマスコミのどっちの料理賞いうんがきっかけでこの、 あの仕事しよったったけど、取材が来た時にそのおばあちゃんが作っとった小豆をパッとひらめいたわけや。その辺の話をちょっと柳田さんがちょっとしたっていう、うん、それがこの小豆の、うん、あの今日までに至ったあのきっかけやね。それはあの京都の和菓子屋にその読売テレビのあれどっちの料理賞という番組があって、うん、その番組の特選素材いうのに水羊羹の材料であの小豆を求めてあの来たわけやね。それであえてはまあ、あのともかくはあの水杏仁豆腐かということの水羊羹と杏仁豆腐 その対決番組でやって、私の場合はあのその水羊羹の小豆の特選素材を求めて、まあ、あのこの地に京都の和菓子屋に聞いた言って丹波大納言小豆を訪ねてこられた。そしてまあその時は初めてのテレビ取材でもありますし、果たしてどんな画面でどうなっていくんだろうということも全然分からずに、もう丹波弁丸出しであのディレクターに話を、まあ、したわけですけど、来た時期が6月でした。そしたらだいたい7月の20日前後に種を落とすんやけど、6月に来てもうたかてその姿形も何にも毛もない時期に、まあ、見えとるわけやで、まあ、あの種を落とすのはこれから田んぼを耕して、それから種を落としてあの収穫までするんやけどいう話をして、まああの何かその秘伝があるんですかいう話やから、まあ、ほったらかしでほかいといてもできるんやと、この地で受けたあの巻いた小豆はいうようなことを取材を受けまして、まあそこで、まあ、丹波大納言小豆が、まあ、日本一の小豆やということでディレクターはあの丹波大納言小豆の取材を、まあ、半ばしよったんですけど、あの私がその時に自分の脳皮にパッとひらめいたあの小豆が、実は自分とこの母親が一升瓶に2本ほど黒さやと一升瓶に書いた小豆のあったことを、まあ、自分の頭の中にあったもんでしたから、まあ、ディレクターに実は、まあ、丹波大納言小豆いうもんの昔から、平宝永2年という、まあ、あの歴史には古文書にはあるんやけど、その歴史にある小豆は黒いさやの小豆ですと、で今の丹波大納言小豆は鞘の色が茶色っぽいあの色なんですというようなことで、そしたらまあディレクターがその時に、え、そんな黒い鞘の小豆があるんですか、それは面白いですねと、
そのほんなら黒い鞘の小豆の取材をさせていただきたいと、まあ言うたら取材の途中でディレクターが方向転換したわけです。で私もそんな方向転換されるということも思わず、黒い鞘の黒鞘という一升瓶に日本しかないけど、うちのばあさんが作っとる小豆がこれは美味しい小豆やから、自分とこの自家用にはこの小豆を作るんやということは聞いとったけど、実際自分が手がけて作ったわけでもないし、いうことでその黒さやということを前面に出したら、それでまあ最後まで取材を受けたわけですが、8月の盆前頃でしたが、その読売テレビのどっちの料理長という番組が放映されたわけです。そしたらまあその放映されるや、丹波から関東の方へ出られとるふるさとを懐かしむ人々が、実は今テレビを見とるんですけど、丹波の懐かしい丹波の言葉を聞いて今見とるんですというて、まあ電話攻撃ですわ。でまあ住むまで1時間番組やと思いましたから、まあ電話は鳴りっぱなし、放映はみんな嫌なことで非常にまあ反響の大きさ大きいのにまあびっくりしまして、これはひょっとしたら何かものになるんやないかはんということが自分の頭の中にひらめきまして、おいこんな友達にも電話しまして、放映が済んでからですけど、こんなまあ反響が実はあるようなんやけど、この小豆ちょっと作ったらどうやというようなことで、まあ同志を集めまして、一応鞘が黒いもんですから黒鞘会というような名前で、一応任意のあくまでも会ですけど黒鞘会を作りまして、そしてまあ作ったわけです。そしたらなんとまあ土地に会うたでしょう、1年目にまあ 14、15 人ほど農家の人が、僕も作ってみる、私も作りたい言うて、1年目からまあ作る人が増えたんだけど、まあ面積的にはさほどびっくりするほどの面積でもなかったんですけど、まあ1年目に、まあ、800キロやったと思いますけど、800キロ取れたんです。取れるはよかったんやけど、さあ売る先を全然決めてない。まあ普通やったらこんな小豆が取れたんやけど、まあ反響が多いさかい、ちょっとぐらい値段を高く買うてもらえる思って農協へ普通やったら出しとったかもわからんのですけど、これは私のまあ私もまあ自営業をしとった関係で、自分の作った品物は自分で値段を決めて自分で売るということの姿勢がまあ基本やったもんですんで、せめてこの小豆自分らでここまで何したんやさかいに、その反響の大きさをまともにとって、せめて希少価値を上げて普通の小豆で農協へ出して買うてもらう値段のせめて10倍とまでいかなんでも2倍や3倍の値段で売りたいなということがまあ自分の頭にありましたもんで、まあそれからまあここは兵庫県でもありますし、和菓子であんことしてやったらまあ京都がほとんど、京都の和菓子屋が多いんですけど、兵庫県の産物やったらまず兵庫県で作り手を探して、そしてまず地元から広げていってというようなことが自分の頭にありましたもんで、まあ神戸の回るご縁がありまして、穀物問屋をいっぺんこんな小豆でこんだけ取れとんねやけど、あんたなんぼやったら買うてくれんねやという折衝から、まあ、まず始めない、売る先も決めておりませんし値段も決めてない状態でしたんで、駆け引きしてまあなかなかその値段交渉に苦労しましたんやけど、まあ相手も商売人ですし、なかなかそう簡単には口切らず
こちらも口を開けらずして、まあ、3時間4時間の時間が費やされましたけれども、まあこのようにして駆け引きとってもどっちも封じ切らんのやったら、あの結果が出にくい、出んのやさかいに、とりあえず私が一発勝負で言うた値段でノーかイエスか、あの返事してもうたら結構やと、もうノーでもかましませんと、かましませんだから一発勝負で私は提示しますと言うて、まあそれでよろしいかということで、まあ話をしましたところがよろしいということでしたんで、ちょうどその当時農協の 2L で一番上等の選別した小豆の値段が800円ぐらいやったと思いますわ、キロ当たり。その時に私は倍やったかって1500円ですし、まあ3倍に裏飲んだらあかんなというようなことを、まあ、何の根拠もなしに思っとったもんですんで、一発勝負でよろしいなと言うて念をして、もしノーという返事やったら最後は私が買い取って、でもあのこの値段は打つことはならんというような信念のもとに2500円という値段を提示したんです。それはまあ日本一高いはずですなということも言葉では出ましたけれども、あのまあ今までほんでも一発勝負でノーかイエスかということでしたんで、あのノーですかイエスですか、まあだいぶ暗黙が続きましたけれども、まああの高い仕入れをしたんやったら、高い商品を作ってタコを売ったら、あ良いことやさかいに、まあお宅の商売次第ですというようなことで、まあ、理屈もへ理屈もいっぱい言い持って決めた値段が2500円と、その次に私が一番あの悩んだ言葉が、まあ、昔から穀物相場でこの一番代名詞での小豆相場という言葉がありました通り、豊作やったら二束三文の値段になるし、凶作やったら多少はあの値段がようなるしというような、あの小豆相場ということが、まあ、頭の中からあのぬかなんだもんですが、はあ、この変動相場にしてはこれはダメやということで、その後日本一高い小豆ですなと言われもって固定相場という言葉をまあ発したわけですわ。だからへえ言うて、まあ相手もびっくりしましたけど、ほんでもなんとか承服してくれまして、ほんでまあその一番初めご縁がありました商社とは未だに大事に付き合って10年来一応ほんでも固定相場で、あの今日現代まであの言っております。せやけどその一社だけで取引しとっては上げることも下げることも固定相場ですんで、あのできませんし、やはり地元で取れたものは地元の加工業者に加工してもらって、やっぱりブランド化して、あの生産あのから直結して、まあ、加工品まで地元でなんとかできんかいないうことも思いまして、まあ丹波市内のお話屋にも交渉しました、一見残らず。けど高いでねえという言葉の二の次はなかったです。それやったらもう丹波市内で一応当たってないんやったら、あの他で探さなしゃあないということで、やはりまた神戸の方でその加工業者も同じような商法であの接触しまして、で今現在はあのやっぱりこの小豆に惚れ込んでこだわっとる和菓子屋は京都にも滋賀県にも広がりまして、まあせやけど量産ができないいうことが一つの癌でして、あのちょっとあの量は不足気味なんですけど、4社5社ぐらい、まあ、固まって売っとるところがありますけど、個人的にはあの料理屋とかこだわりの日本料理屋でも2軒3軒、まあ量は知れてますけど、あの
貼っていただいているところもあります。まあその間でまあもないなとして狂言台ブランド化に一応成功したと自分では自負しておりますけれども、とりあえずこの歴史があるということがこの小豆の持っとる一つ の利点でして、まあ昔はこの地元の城主は幕府にまで献上して、幕府からまあその当時御所は京都にあったようですんで、京都の御所まで天皇家へ献上したというまあ歴史がありますんで、ちょうどそのこれもチャンスというんか、この小豆の持つパワーというんか利点というんか、もうどう表現したらよいか分かりませんけれども、ちょうどこの小豆が取れた年にその皇太子の愛子さんが誕生されまして、そしてまあこれも宮内庁に2度ほど足を運んで、3度目に初めてあのまあそういうことなら一遍あの受け取ろうというような話で、まああの宮内庁までは皇太子の愛子さんの誕生祝いの赤飯にの材料としてこの小豆を使ってもらうことに成功しまして、そしてまあ、 あのそうしてまあ4年ほど遅れた後に、今度はその弟さんの明智宮殿下のにその男性が出産されまして、久しと親王という形で、はあ今の法律から言うたら皇太子さんにおそらく子供ができんやろうなというような、まあ自分の推測のもとに、これやったら秋篠宮の男性が出産されたんやったら次期天皇、次期皇太子、次期天皇ということになれば、この人以外に法律が改善されん限りはということを思いまして、秋篠宮家にもう宮内庁長官に直接談判をいたしまして、あの長官もちょうど私が愛子さんにあの献上した時の次長でした。で名刺交換もさせていただいとった関係で、今の浜田あの長官が次官が長官に今あの現職でなられております。でそれ直接お手紙に直接談判で、あの私が言づけてもよろしいし、あの直接秋篠宮へあの出向いてもらっても結構やという言葉を受けまして、もう急遽あの秋篠宮へも行かせてもらった、まあ、そういうことがありまして、何もそれが自慢の種ではないんですけど、やっぱり歴史に残っとったそういうことが夢をもう一度という形で現実に実現したということは、今思えばようせやけどそんなことしたんやなと、できたんやなということで、まあ感無量というんか、あのそんな気持ちで今の心境を迎えております。まあしかしまあどこの地域もその後継者作りに苦労しておる現状ですんで、せめてやっぱりもうちょっとその地元の人が関心を持たれて、ああよそにないもんがこの地域で取れるんやったらやっぱり自分らも守らないかんなという人が、若い人が現れることをまあずっとこう待ち望んでるわけですが、なかなかあのそう簡単にはいきそうにないですけど、そこへまあ今日もお話にあったようにアイターンの若い方が次から次へ目寄りますんで、まあそういう方があのそういうことを含めて考えてくださったら、また地元のもんも逆に大胆な人がそんなことをするんやったら地元のもんを持ってしっかりせないかんなという刺激の起爆剤にならへんかんと思って、思うようなこともあるんです。まあそういうことでこの小豆のおかげで私ももうある程度高齢化になりよりますけれども、普通やったら老人会入ってゲートボールしたりグランドボールしたりしてじいさんばあさんになるんが、まあ普通世の常ですけど、
おかげで私は結構もう高齢化はしておりますけれども、この小豆のパワーをいただいて、いまだにまあ現職とまではちょっと大げさですけど、頑張れるまああのパワーをこの小豆にいただいておって、まあ現状頑張っておるような次第であります。まあでこの小豆のね、特徴いうもんが、まず大きいということだけやなしに、結局最終的には味やと思いますわ、はあ、だからまあこの味を一見噛みしめていただいたら大体不安もできるんですけど、商品だけを見たらもっと品種改良されて、もっと大粒の立派な小豆もいっぱいあります。せけどまあこれの特徴はこのダイナゴン小豆という、そのダイナゴンというその発祥の地やということが一つのあのあれです。そのなんでなら、ダイナゴン小豆やという言葉があるんかということから、まあルーツを調べましたら、あの昔その田中でダイナゴンというまあ位があったそうですけど、そのダイナゴンという位の方は、侍さんはあの前中でまあうっかり刀を抜いたなんかしたら全部切腹をして、あの身を滅ぼさないかんという決めのあった中で、ダイナゴンという位の方はそういう粗相を仮に犯して抜刀しても切腹せんと済んだという一つの権力というか、そういうもんがありまして、この小豆まあ炊いてみたらちょっともうあの割れんと同じ姿で膨張して、あの腹が割れんと、あの皮が切れないと、で腹を切らないと、うんで、この小豆はまあ腹を切らないから、まあ電柱で切腹、あの刀を抜いても切腹せんでよいというような、ダイナゴンという位があったんや。だからこの小豆に、まあ、ダイナゴンという名前をつけたらどうやという幕府の中でのあの逸材があったようであります。それでまああのダイナゴン小豆という名前の発祥が、この地のこの今つぶっとるこの黒鞘の小豆があの引き継いでおるようであります。確かにあの鞘を炊いた時になかなか腹を切りません。まあ姿が一かと膨張はしますけど、結構あの腹を切らない、赤飯にはもうもってこいの粒あんやと、あの粒あんでもあのこしあんやとかそういうものするやったら腹は切ろうが切ろうまいが、まあ、全く関係ないですけど、まあ、そういうことがある特徴があります。でまああの鞘がまあ黒いということも一つの外観的な特徴、それからあの姿形がちょっと四角い俵形であると、ゆえにその縦向けに四角いがゆえに、その縦向けにまあ言ったら積むことができると。で他の小豆ではまあよってもたまには2つ3つ積める小豆もあるんですけど、あのなかなかそういう形をした小豆はこの小豆を置いてありそうにありません。ね、なんでこの地域だけにできるのか、それこそ山根さん今おっしゃったように、それはもうある程度土壌分析もしてきたし、あいろんなこともあのなんでやろうということで、あの科学的な究明も半ばしてきましたけど、それ以上するいうことはもうどっちかというと避けた方がこの小豆のためにええんじゃないかと、それはまあ一つの、 あのこの人種かなんでできんやということは、もういろんな気象条件、土壌条件、あの地下、あの地水の水の関係、いろんなことを総合判断して、もうそれ以上言えと言われるならもう
ロマンでおこうと、うん、いうことで、まあ、狂言台来とるんです。せないとね、これ究明してしもて、仮にもう、あ、この元素がこの地域に、他にはないのにこの地域にあったと、仮にそれが発見された時に、この今まで苦労したブランドはもうよそでもできるということになったら、もう水の泡ですわ。ましてや、まあ、最近あの PTT の問題含めて言うやったら、まあ、あの平野の大きいその集団の営農できるような地域ではありませんので、やはり自分の地域の特性を生かしたもんはやっぱり守っていかなんだら、農業だけではどっちにしたかで食うことはできないのですけど、その中でも守ろうという気持ちでやるんやったら、やっぱりそのブランドだけは守って続けていきたいなという、言ってほしいなと。もう自分ももうそら、あの有限高齢化しとったからに、あの若い子がなんとかそういうことに気がついてやってくれるもんがないかなと今思っておりますけど、はたから見とってわしもそれが一番今からの、うん、この辺で、いやね、僕はね、性分的にね、あの門戸は開けとんね、この小豆作りたいという人は作ったら結構で、作んなさい作んなさいけど、作ってくださいとか、それだけは避けたいんや、うんうん、それも作ってくださいということになったら、裏を返したら違うで、うん、なんか作ってくださいという頭を下げられることは、なんかその人に有利なことがあるんじゃないかなと、その逆詮索される可能性が高いもとんですわ、うん、もうせやない、せやのでも今現在柳田ばっかりテレビに出たり新聞に出たりして、えらい、あの小豆の代名詞みたいにしとるけど、あれなんか良いことがあるんやろ、テレビに出たら出演料なんかあれもらえるん違いないわとか、もうそんな詮索ばっかりですわ。もうそんなことはもう期間、耳はもう傾けんことにしとるんですけど、まあ守るいうことは覚悟して守らなんだら、人の抽象を気にしよったらこれはもうできませんわ、うん、まあまあとにかく今までが面白いそうやったよ。だからまあそのことは他にもないまたストーリーやから、そうや、まあその意味では山田さんにもあの大大小村会で活躍されとってご縁があって、ちょうどこの復活したんと相まって、その山田さんの大羅市保存会の立ち上げと相まっとんや。せやだからもうその時の、あの初めからのお互い、ほいでその職業も全く関係のないことも類似しとるしね、うん、やっぱりあの専業ではあかんのやなと、うん、もうつくづく思いました。だからここはわしがあの読みがらする協力したとか全くないね。ちゃんともうできてもったとこへ、そこへ私が初めてあの取材に来らしてもったから。いや、せやけどね、あの今お米の勉強会もやけど、まあ会合に行って自分が語った後と、僕の顔がもしあの出席の音があったら、まあそんな人の前で物を言うつもりで言っとらへんけど、当ててんやね。で山田さんも全く一緒なんや、うん、せやけどそれが一つの、逆に言うたら ありがたい結果を生んどると自分は思っております。それはそれだけやっぱり気にかけてくれとってやということですわ。もう関係がなかったらそんなこと出る幕がないんだよ、普通やったら。だけどその場を設けていただいて、あの宣伝に使わせてもらういう機会を与えてもらうのは山田さん、もし感謝したんです。まあまあ船をつけてもらったのは、うん、妨害のあれやけどもやな、ね、いやいや、あんまり言葉で上手に言わへんけど、あの気持ちだけは人に負けんほど持っとるつもりやけど、いやいや、分かりとります、ね、
まあ、ほんで年も似たり寄ったりやからな、まあ、ちょっと、もうそれもええか。はい、もうありがとうございます、うん、ありがとう。で、編集します。で、まあできたらここもその点は私認めたの、うん、自分から消えへんかいっていうんやなし、うん、やっぱりさ、あの自発的にあの頼まんでも、うん、テレビ番組出演で一躍有名になった丹波黒鞘大納言小豆。販路の確保できた今、今後は次の担い手を育成しなくてはいけないと柳田さんは言います。黒鞘をここまで見事に復活させ、次世代につなぐ努力をされている柳田さんに受け継ぐことの大切さを感じました。